はい、このゲームは、旗をクリックすると空が暗くなってビルが8個から15個ランダムに出てきます。矢印キーでドラゴンが上下左右に動かすことができます。左右のキーを押すと向きもその方向に変わります。スペースキーを押している間、口の前から炎のクローンが飛び出します。炎は前に飛びながらだんだん大きくなって消えていきます。また炎が当たったビルは耐久値がどんどん減っていきます。ビルには個別に耐久値が設定してあり、どんどんと黒く焦げていって耐久値が0になるとビルは消えてなくなります。そして街のビルすべてを焼き尽くすと空が赤くなってドラゴンがセリフを喋って終了する。こんなゲームを作っていきます。では早速作っていきましょう。スプライトを3つ準備します。猫は使わないので消しておきましょう。まずドラゴンですね。スプライトを選ぶからドラゴンを探します。今回はこれを使っていきましょう。さらに、ビル。こちらですね。で、炎。で、炎は、スプライトの一覧からこの子を使います。コスチュームをクリックして使わないコスチュームを消していきます。顔、グループ化を解除して不要なパーツを消していきましょう。でちょうど頭の輪郭の部分を炎に変えていきます。塗りつぶしをグラデーションにしてこんな感じで作っていきます。周りの線は消してみましょうね。枠線を非表示にします。中心に合わせておきます。じゃあこんな感じで使っていきます。まず、スプライトに名前を付けていきます。はい。では、この比のところに変数を定義していきます。変数を作る。比の x。今回はこのスプライトのみにしましょう。さらに作っていきます。このスプライトのみ。このスプライトのみで作ります。で、ビル。ビルには個別の耐久力を作っていくので、ビルの耐久力。こちらもこのスプライトのみにします。もう一つ作ります。残りビル。で、こちらはすべてのスプライトで OK です。変数を作るときにこのスプライトのみっていうものをチェックして作ると、クローン一つ一つが自分専用の値を持てるようになります。炎それぞれにスピードを違うスピードをセットしたり、ビルごとに耐久力を変えたりとかね、そういったことができるようになります。じゃあまずドラゴンから作っていきましょ
イベントのブロックから旗が押されたとき、回転方法を左右のみにします。で、90度に向けます。X 方法、X 座標を0にしておいて、Y 座標を60にセットします。で、大きさは 70% にしましょう。見た目のところから大きさを 70% にします。一旦これで実行してみます。こんな感じですね。大きさが小さくなって、X0、Y60 の場所に初期値として移動してくれます。で、さらに追加していきます。ずっと繰り返し、もし何々ならを入れていきます。もし右向き矢印キーが押されたなら、向きを90度、右向きですね。右向きに変えて、X 座標を、5ずつ変えていきます。で、こちら、右クリックで複製します。左向きですね。左向きを押されたときは、向きをマイナス90に変えて、X 座標はマイナス5ずつに変更していきます。こんな感じで上と下も作っていきます。上向き矢印キーが押されたら、角度は変える必要ないので、これは消しちゃいますね。で、X 座標ではなく Y 座標にしていきます。これは3ぐらいにしておきましょうか。下が押されたら、下方向に移動するんで、マイナス方向ですね。これをずっとの中に入れていきます。一旦これで実行してみましょう。そうするとドラゴンがカーソルキーで移動できるようになります。じゃあ次、スペースキーを押すと炎を吐けるようにしていきます。イベントから旗が押されたとき、ずっと繰り返し、もしスペースキーが押されたらクローンを作っていきます。今回火のクローンを作ります。このスプライトですねのクローンを作るように指示します。その下に 0.01 秒待つを入れておきます。こうすることでスペースキーを押している間ずっと炎が出続けるというような仕組みになります。1回押して1個出るんじゃなくて押しっぱなしで連射にできるっていうのがポイントにしています。0.01 秒待つっていうのはクローンが増えすぎて動きが重くならないようにする、若干ブレーキのような役割で入れています。スクラッチだとクローンは同時に300個までしか作れません。待ち時間を短くしすぎるとすぐに上限に達してしまいます。で、今回、ずっと繰り返しを新たに作って、もしスペースキーを押されたら入れてますが、ドラゴンを操作するずっとの中にこう入れても動くんですけども、処理がちょっと重くなってしまってカクカクしちゃうので、こういった処理は別個に用意した方がいいと思います。実際炎がドラゴンの口から出るようにしていきます。今回は次は火のスプライトをクリックします。緑の旗が押されたとき、本体となるスプライトはこいつですね。一旦隠します。
クローンするときは本体は隠すようにするのがコツですね。こうするとこのように本体は消えます。制御の中のクローンされたとき、まずはどこかの場所へ行くところをドラゴンに変えます。クローンされたらドラゴンの場所に炎が来るようにします。そして何度に向けるってやつをセットして、演算足し算ですね、調べるからドラゴンの向き足すマイナス15から15までの乱数、こんな感じでセットしていきます。で、炎は、クローンされたものごとに大きさを若干変えていきたいので、大きさを乱数にしていきます。30から60までの乱数にしていきます。色の効果を0にして幽霊の効果も0にします。これは初期化ですね。次にもしクローンされた時にもしもドラゴンの向きが0より小さい場合は X 座標をドラゴンの X 座標引く40にセットします。こっちにしましょう。でなければを使いましょうか。ちょっと修正します。右向きか左向きかっていうのを調べるってことですね。で、ここ引き算ではなくて足し算の方にします。こうですね。左向きだったらドラゴンの X 座標から左方向に40ずれたところに炎が出てくる。右向きだった場合はドラゴンの X 座標のプラス40した場所から炎が出てくる。そんな感じの処理です。ここまでの初期化が終わったら初めて表示します。1秒待ってからこのクローンを削除します。で、もう一つ処理を追加していきます。クローンされた時を追加します。一旦これで実行してみましょうか。スペースキーを押すたびにドラゴンの口元から炎が出ていきます。左向きになるとこうなりますね。こんな感じで動いていれば OK です。じゃあ次、変数を使っていきます。
これですね。幽霊の効果の下に入れていきます。火の X、火の Y、火の寿命と3パターンの、ブロックを3つ追加してください。で、乱数ですね。火の X は12から24。火の Y はマイナス10からマイナス5。火の寿命は15から25までの乱数をセットします。で、この3つのパターンの変数は初回に説明しましたけど、このスプライトのみにしているので、クローンされた比ごとに別々の値を持つことができます。で、ドラゴンの向きが0より小さい場合、左向きだった場合ですね。これ1個追加します。火の X を引き算で、こっちか、引き算で、0引く火の X。こんな感じにします。で、この1秒待つのところを、消しちゃいます。ここをなんとか回繰り返すってやつに差し替えてください。で、火の寿命回繰り返します。で、X 座標を何々ずつ変える。Y 座標を何々ずつ変える。この2つをセットして、それぞれにランダムで生成した火の X と火の Y をセットします。で、こんな感じで、火の X を火の X かける 0.9。火の Y はこちらは引き算にします。足し算だ、ごめんなさい。足し算にします。火の Y プラス 0.9 にします。で、大きさを4ずつ変えて、色の効果を1ずつ変えます。そして幽霊の効果を4ずつ変えています。これで1回実行していますね。これで炎を吐く部分のプログラムはできたと思います。で、この火の X を 0.9 かけたものにどんどん変えていっているのは、こうすることで横のスピードがだんだん 0.9 倍されていって遅くなっていきます。で、だんだん上方向に上昇していく。だんだん遅くなりつつ上に上昇していくというようなプログラムができます。で、クローンされた比それぞれに違う値を持っているんで、飛び方がクローンされたものによってちょっと違うんですよね。で、このようにバーッというなんか火炎放射器みたいなね、見た目にすることができます。で、次ですね、ビルを自動で配置するようにしましょう。ビルのスプライトをクリックして、旗が押されたときに、
一旦最前面に移動させます。そして、本体は隠します。で、大きさは 50% にします。はい。大きさ 50% になってますね。で、本体が消えました。で、変数。残りのビルを0にします。これ初期化ですね。で、座標も初期化します。X 座標は219のマイナス100にします。で、実行します。だいたいこの辺の位置に、見えないですけどね、ここに本体があります。で、次、なんとか回繰り返すにして、ここをランダムにします。ビルは、8個から15個ランダムで生成されるっていう話だったんで、このようにします。で、ビルそれぞれに、ビルの、耐久力、乱数でセットします。20から100にしておきましょうか。で、残りのビルを1ずつ変えていきます。そして自分自身のクローンを作ります。このように変数に値をセットしてからクローンを作るようにしてください。で、X 座標をマイナス40ずつ。そしてクローンされたとき初めて表示します。そして、コスチュームを乱数でセットします。これは1から10でいいです。ビルはコスチュームが1から10まで最初から用意されてるんで、いろんな形のビルがランダムで見た目が変わるようになります。明るさの効果を0にする。幽霊の効果を0にする。これは初期化ですね。そして、ずっとビルの耐久力という、こんな感じで一回実行してみます。8個から15個の間で乱数でビルが生成されます。で、それぞれビルが喋ってますけど、それぞれのビルには異なる値のビルの耐久力がセットされてます。で、炎が当たるとそれぞれの耐久力が減っていくような感じにしていきます。まだ当たり判定作ってないんでね、何も変わらないですけどね。別々の耐久力がセットされているのがこれでわかると思います。じゃあ次、ビル、炎が当たった時にビルを焦がして壊していくっていう感じにしていきます。ここの部分を、消しちゃいます。ずっとの中にもし火に触れたならビルの耐久力をマイナス1ずつ変えて明るさの効果をマイナス1ずつ変えます。こうするとだんだん暗くなっていきますね。そしてもしビルの耐久力が0より小さくなったらこのクローンを削除します。これでテストプレイしてみます。火に当たったビルがだんだん黒くなっていって
待機力が0より小さくなるとクローンが消えます。こんな感じですね。じゃあここにちょっとね音をつけたり、アレンジしていきます。ビルの待機力が0より小さくなったら音を鳴らして残りビルをマイナス1ずつ変えていきます。そしてそこを1回どかします。10回繰り返し大きさをマイナス5ずつ変えて幽霊の効果を10ずつ変えます。10回繰り返し10ずつ変えるってことは、結果的に幽霊の効果は100になるので、だんだん半透明になって消えていくって感じですね。そしてもし残りのビルが0になったならイベント送ります。新しいメッセージで全焼、全部燃えたってことですね。メッセージを送ってからこのクローンを削除します。これちょっと間違えないようにしてくださいね。一回テストプレイしましょうね。残りのビルは15になってます。13、10とかね。生成されたビルの数だけ残りのビルがセットされてます。で、ビルがなくなるごとに残りのビルの変数も変わっていきます。こんな感じになっていきます。じゃあメッセージ、街が全焼を受け取った時のね、動作も作っていきましょう。じゃあステージ。ステージは、これにしときましょうか。旗が押された時に、ゲームが始まった時に、ちょっと暗くします。明るさをマイナス20にして暗くします。こんな感じですね。で、色の効果を0にします。これは初期化ですね。で、メッセージ、街が全焼を受け取ったら、色の効果をマイナス30にします。そして明るさを0にします。で、もう一つ、街が全焼を受け取ったとき、2秒待ってから、これはドラゴンに入れましょう。ちょっとこれ一旦消しますね。ドラゴンが喋りたいので、イベント、街が全焼を受け取ったら、2秒待機してから喋らせます。
もう町は俺様のものだと言ってから全てを止めます。じゃあここでテストプレイしていきましょう。明るくなって、あれ喋らんかった。ちょっともう一回。ここですね。こっちにしてみます。2秒言ってから止めるようにしてみます。こんな感じでちゃんとセリフ喋りましたね。よし。じゃあこんな感じですね。うまくできたら変数の表示はチェックで非表示にしちゃいましょう。こんな感じでビルを燃やし尽くしていって、すべて燃やしたら、はい、こんな感じですね。今回は、変数の作り方に注意したのと、火を吐くアニメーションに乱数を使ったりすることで、火炎放射器みたいなね、このような炎を吐かせることができるようになりますよってことですね。回転方法を左右のみにするを火にも入れておくと、火がさっきねひっくり返ってたんで、このようにひっくり返らずに火を吐くことができるようになります。ちょっと最後に入れたんでね、気づいた方は自分で直してみてください。はい、ではこんな感じで今回のプログラムの講座は終わりたいと思います。これからもスクラッチのゲーム制作についていろんな動画を配信していくので、よろしかったらチャンネル登録、いいね、評価をお願いします。よくわからないところあったらコメントで聞いてきてください。よろしくお願いします。では、さよなら。